はい、セカンドチャンネル。はい、セカンドチャンネルです。はい、今日はオリンピックだな、なんと言っても。そうですね、オリンピックも終わって感動した。なんかやっぱり地元開催だと時差もないから、うん、結構いろんなのが、まあ、見れるよね、うん、だけど見過ごすよね。見過ごす、見過ごすっていうか、いろんな競技があるからさ、あーこう、ね、だから言えば4チャンネルでやってるというかさ、わかります、あのなんていうの、同時にいろんな競技やってるから、そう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 、これを見たいなと思って見てても、あ、裏であれやってるじゃんみたいな、そうそうそう、まあそういうのがあるから、そうありますけど、ね、豊さん、ちょっとオリンピックブレイクで少し時間に余裕があると、あ、そうだな、オリンピックおじさんもずっと見てましたね、時間がある間、オリンピックおじさんだし、いろんな感動をもらったな、ね、なんかもう、うん、そうでなくても涙もろいのに、そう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 、この期間、いや、よく泣いたわ、涙腺が緩みっぱなしでしたね、まあ、すいません、あの泣き動画もさ、メインチャンネルでやってたりだとか流したりとか、まあでもやっぱりこう、まあ、野球関係者だから、それはやっぱり野球に一番感動したんだけど、うん、でもいろんな感動があったね、うん、多分もうほんとたくさんの中から、うん、豊さんにとって野球の感動っていうのは、うん、あのアテネにコーチで行っていて、うん、でまあ、その時がいつも人生の中で、うん、一番プレッシャーを感じてた出来事でしょ。でその時に頑張ってみんなでオリンピックに行って銅メダルを取った、うん、だけどもそれでも十分素晴らしいけど、うん、やっぱりいろんな思うことがあって、うん、で今回の野球の金メダルと、そうそうそう、だから今日はまあ野球も含めて4つ、そうね、全体を通して、4つ他にいっぱいあるんだけどさ、うん、4つの事柄にちょっと感動したというお話をね、うんうん、あ、ちょっとお話をしたいという、はい、まず1個目、はい、1個目、なんと言っても大野雄大、はい、そうですね、野球金メダル、これ多分ね、うん、表彰式見ててすぐにあれ今のはって私は思ったんですけど、ね、うん、やっぱりね、意味があったようで、意味があったね、メダルをかけてもらった直後に、うん、こう天を仰いで、その後にすぐなんだか雨がパラパラっと降ってきてっていう不思議な現象が起きましたけど、うん、まああの同僚をね、うん、まあなくしたんだよね、そうですね、木下投手ですね、金メダル取る前に、でその約束事が見せてくださいねって、そう、金メダル取ったら見せてくださいよっていう会話があったっていうことで、その、うん、ちょっとその金メダルを取って、うん、もう見てっていうことで、まあ天国に ね、まあ、かざしたという、うん、ことなんだけど、はい、だけど、まあ、大野雄大がさ、うん、まあ、あんまり投げれなくて、そうですね、うん、だけどなんかこうサポート役でね、うん、俺一生懸命やってたと思うし、はい、まあ、その中で ああいう時ってさ、なんかみんなとこう分かち合う時に、うん、でましてやこう初めてメダルをかけてもらった時に、うん、やっぱそういうことを忘れずに、まあ、やってくれたっていうことがさ、やっぱり心の中にあったんですね、常にあって、うんうん、金メダルをね絶対取るんだという気持ちもね強かっただろうし、やっぱこうそのメッセージかどうか知らないけど、うん、雨が降ってきたというね、そうですよ、うん、あの時だけパラパラっと雨が落ちてきて、うん、ね、だからまあ亡くなったね木下投手は残念だけども、はい、でも本当に見せてあげることができて取れることができてよかったなって、うん、大野の気持ちをね考えるとそう思ったし、うん、まあ亡くなった方は無念だと思うけども、うん、木下投手はね、うん、まあだけどなんかすごく大野の優しさというか、うん、男としての約束というか、まあ、そういうのを果たせたということがね、うん、すごく感動したな、ね、だから多分この訃報っていうのは、うん、オリンピック期間中に飛び込んできたニュースだったと思うんですけど、うん、そうだね、まあ、多分いろんな思いがあって、うん、オリンピックまあ辛いと思うよ、同僚が亡くなるって、うん、だけど同僚のためにね、うん、一生懸命戦って金メダルを取ってくれたというのはね、まあ、亡くなって感動ということではないけど、うん、やっぱ大野のあの姿を見て俺はやっぱこう感動した、うん、ね、私もそうです、いろんな気持ちがこもっていたなっていうのがありますね、思ったね、はい、はい、2番目です、はい、では次いきます、はい、2番目はあら、これ大野つながりになりますが、はい、
はい、じゃあ柔道の大野将平選手ですね、うん、はい、山口県出身。そうですよ、湯坂さん同じ同郷ですね。そう、それでやっぱり柔道の中でも、うん、やっぱ精神的支柱というか、うんうん、そういうので絶対金メダルっていうのがねもう必須だったんだよね。もう柔道ってね日本の国技ですし、うん、まあ、お家芸だし、うん、まあ、その中で相当なプレッシャーの中でね、まあ2大会連続金メダルという、まあ、偉業を成し遂げた、うん、まあやっぱりこう勝負事ってさ追われる立場ってすごく辛いんだよね、うん、目標とするものよりもさ追われるっていうのはすごく辛い、うん、その中でやっぱメダルを取ってくれたという、はい、でその中で俺が感動したのは、うん、子供たちに向けて何かメッセージありますかって言った時にさ、うん、厳しい練習鍛錬によってまた違う世界が見えてくるから、うん、そこまで頑張らないとまあ世界一とか人には勝てないっていう言葉をね残してくれたんだよ、うん、これはなんかすごく素敵なことでさ、やっぱこう目標として金メダル、目標としてまあ例えば優勝だとか、うん、なんかそういうことをオリンピックじゃなくても言うけども、やっぱ苦しみ抜いてやっぱ鍛錬した人がやっぱ勝っていくよ。まあそうですね、うん、だからそのメッセージが俺はすごく素敵でなんかすごく感動したんだよね、うんうん、もうどの競技とっても言えることだったり、そうそれはこうスポーツじゃないことに関しても言えることですよね。そうそう、うん、だから子供にメッセージって言ったけど、うん、俺もなんかドキッとしたところもあるし、うん、だからすごく素敵なメッセージだったなと思って、うん、そうですね、うん、山口県にしては気が利いてんなと思ってさ、うん、だけど、ね、すごく深みのある重い言葉でね、はい、うん、話してくれたのがすごくなんかこう印象的だし、うん、まあ、感動したなっていうふうに思って、ね、かっこよかったですね。かっこよかったな、うん、多分もうこれでみんな大野将平選手のことを知った人もいるだろうし、そうそうそう、感動しましたよね、うん、なんかお母さんが書道家かなんか、あ、そうってあのなんか言ってたね、ね、うん、地元の人間に聞いたらね、山口の人が言ってましたね、うん、そうだね、うん、はい、なのでまあ一つ言うと団体で大野選手まで回ればよかったなって思いますけど、うん、まあ、そうだな、うん、まあ、その時もとてもかっこいい姿だったね、姿でした、はい、毅然たるタイプでね、うん、本当にそうでした、はい、はい、はい、次、はい、次は、はい、こちらです。空手の型のね、はい、キウナ涼選手、うん、こちらはね、初めてさ、うん、俺競技を見たの、はいはい、見たでしょ。見ました気が伝わってくるんだよね。もう本当気合が8割って言ってもいいぐらい。いや気合全部じゃないのって思うよ本当に。それとあのキレ、パッパッってやるキレがさ、うん、なんかすごいなと思って。なんか本当なんか相手が見えるような。そうだね。うん、で一人で目力なんか半端ないでしょ。うん、本当に。お前目力あるなとかさ。言うけどそんな目力じゃない。目で人を倒せるような、うん、そのぐらいの気合があって、うん、なんかすごいなと思ってね。沖縄出身の人でね、うん、そう初めてすごいなと思ってね。沖縄の金メダルっていうのがね初めてすごく沖縄の子供たちもね、うん、勇気をもらったと思うけども、はい、その中で、うん、41秒間の沈黙書いてますね、うん、いやものすごく強い人だというふうに、うん、でものすごく気がしっかりしてる人だと思ったんだけど、うん、まあ競技自体もこういう格闘技というか武道で、うん、もう男らしさ全開っていうような競技だったんですけど、うん、ね、この41秒の沈黙っていうのが金メダルの後の話ですよね、うん、お母さんが2019年、そうですね、ね、病気で、うん、亡くなられてね、で、まあ、お母さんにかけてあげたいっていうふうに思ってた、うん、でそのお母さんのことをインタビュアーがねの聞いたんだよね。そうですね、まあやはりこう言葉に詰まり、うん、思うように言葉が出てこない、やっぱああいう人たちってさ泣きじゃくるっていうことはできないんだろうね。だから涙を見せちゃいけないとかさ、うん、やっぱり常に強くなきゃいけないという、うん、俺弱いな。いや
で、なんかさ、いや、そういう気持ちがさ、なんか伝わってきて、で、41秒間の沈黙になるんだけどさ、もうその沈黙でいろんなことが伝わってきましたよね。いや、語ってたな、うん、沈黙の間の表情だとか、うん、もうその言葉が出ない、そのこと自体がもう全て物語っていう。そうだね。でね、これあの専門的なことを言うとさ、うん、まあインタビューは別なのかもわからないけど、はい、やっぱ41秒間沈黙って普通テレビではありえないんだよね。もうこう事故みたいなね、事故みたいになっちゃうんだよね、うん、でもね、よく俺アナウンサーが何も言わなかったと思ってさ。そうですね、もうあのあそこで促したりなんだかんだしてると多分こんなことにはならないというか、本当に伝わりたいことが伝わってこないというか、うん、になってたと思うんですけど、ね、でも本当にああいう強い人でもね、うん、母親に対してとか、うん、とかの愛情とかね、まあ、感謝の気持ちも伝わったし、うん、なんかすごく素敵な金メダルだったし、はい、なんか素敵な沈黙だったなと思ってさ、うん、なんかすごい感動したんだよね。本当にね、すいません、泣いてばっかり。本当ですよ。でもこれ感動だからさ、泣いたっていいだろ。頑張ってください。泣いてるじゃないですか。もうこらえます、こらえます。いやいや、あなたにも一枚あげます。はい、すいません。はい、いやだから、うん、だからすごく感動したなと思ってさ。まあそうですね、まあ今までは金メダル3つ、まあ、話をしたのはね、はい、よかったなっていう、うん、じゃあ最後、はい、最後ですね、はい、あら、あった、はい、はい、これです。陸上 400m リレー、男子陸上のリレーですね。まあ、つながらなかったバトン、うん、ね、テレビの前にかじりついて見てた人も、うん、まあ私もそうですけど。そうだね、うん、あの時にさ、解説をやってた人がね、うん、もちろんアナウンサーと、はい、ああ、繋がらないって、渡らないって言われた時に、はい、はい、の時にね、はい、解説者は、うん、と思ったと思うの。いや、もちろんそうです、日本で、ね、繋がらないのって、うん、でもその後さ、アナウンサーが沈黙してる時にすぐ切り替えて他の国のことを喋り出したの。そう、そう、イタリアの選手がと思って、でもすぐ実況というかね、うんうん、それはね、すごくプロだなと思ったの。いや、本当そうです。いや、もうパニックになったと思うんだよ、うんうんうん、俺ら以上にね、うんうん、だけどすぐパッと切り替えて、やっぱどこが早いっていうのを見つけたし、うん、話したこともすごく感動だけども、うん、だけどあの桐生、なんかね、桐生のことはね、なんか縁あってというかさ、うん、ずっと高校の時から早いとか言われて、うん、なんかこう見る機会があってね、うん、あのリレーしか出てない。そうですね、7、8年の努力をしてね、うん、この一瞬にかけてた、うん、走れないんだよ、うん、そうですね、おそらく予選で走りましたけど、その時もこう決勝を見据えての、うん、もう予選と決勝がセットで一つの試合ということで臨んでいたと思うんですけど、走れないっていうのは辛いよね。でも走れない理由はさ、やっぱもうギリギリでバトンを本当にタッチしていかないと、つないでいかないと勝てないんだよ ね。それを彼らは知ってるし、はいはい、でもその後の桐生の態度っていうのがさ、いやー本当にかっこよかったです。うん、やっぱ毅然としてね、うん、インタビューにも答えてて、まあ涙は流してたけども、うん、でもこれから彼も頑張るだろうけど、うん、後輩たち、日本の陸上界、うん、日本の 400m リレーに対してのメッセージもさ、やっぱ教訓としてね、やっぱ残してほしいとか、うん、そういうことも言ってたし、やっぱ攻めないと勝てない、勝つためには攻めなきゃいけない、でそこのさ、複雑な気持ちの中でインタビューを受けるっていうのはすごく辛かったと思うけど、うん、でも彼は立派に答えてたね、うん、だからそれが 7、8年の努力だよ、まあ、ずっとその一瞬にかけてきてるんだよ。そうです、もうあのレースにかけてきたっていう。でもそれが一瞬にしてなくなるっていうのは、これは誰の責任でもないと思う。そうですよね、うん、それが作戦だったから、うん、それは仕方ない。だけど諦めきれないと思うよ。俺だったらもうなんか人工芝のタータンかな、
もうムフぐらいの怒りがあるかもわからないけども、なんかもう怒りとも何とも言えない、どこにも持っていきようのない気持ちが絶対ありますよね。それがありながら、うん、あの態度というかさ、うん、それに俺は感動した、うんうん、確かにそうです。もう切り替えるしかないというか、うん、もう前にも進むしかないんでしょうけど、うん、もう何、ね、とも言えなくなってしまいましたね、あの瞬間は。だから他にもいろいろあるんだよ、うん、まあ、サッカーでも、うん、もう久保が泣きじゃくってね、一目もはばからず、うん、でもああいう悔しさって、うん、あの泣き方って次へ俺はつながると思うしね、うんうん、でもあいつの久保の戦い方ってすごく立派だったし、うん、だからあそこまで泣くぐらい悔しいのかって思うとさ、うん、次はやってくれるっていう期待感もあるしね。まあそうですよね、うん、もうなんかあの泣いてるシーンを見て、うん、その意気込みというかその試合にかけてた思いとかっていうのも伝わるよな、伝わってきて、まあ、皆さんがね何に感動して何に涙をしたのか、そういうことをコメント欄に本当に、はい、書いてもらえるとね、うん、また参考にして、はい、皆さんでこの東京オリンピックの感動を共有したいですね、はい、はい。